とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は新しく出てきたユニーク装備、使っていきたいと思います。今日使うのはこれ、航海員のクロスボウです。このクロスボウ、海の中でも撃てるっていう武器らしいんだよね。だいたい海の中で弓を使うと飛んでいかないのよ。ほんのちょっとしか飛距離がないんだけども、これは、先の方までちゃんと飛んでいってくれるらしくって、まあ、海の中ではなくてはならない装備の一つになるのかな。うん。まあ、ユニークスキルが貫通なのよ。どうなんだろうね。まあ、使ってみないとわかりません。エンチャントは、テンポセフト、マルチショット、リフレッシュ。これで行きます。あ、防具はこれ見た目が可愛いからつけてるだけね。防具は変えてスタートしましょう。それでは今日はここに行きます。ボスがいるとこだね。モニュメントに行きましょう。ほんと今まで、まあ、ほんと最近だけどね。最近は、結構普通の矢とダイナモに助けられてきたところがあるんで、まあ、ちょっとガチで行ってみましょう。あ、なるほどね。うん。高速で飛んでいくわけじゃないんだ。うん。でも先の方までちゃんと飛んでいってくれるんで、まあ、大丈夫でしょう。うん。最近俺のお気に入りのエリクサーのカバン。まあ、これもだいぶ使えるしね。いいんじゃない？よし。とりあえずボスに目指そう。あ、ここは、海流の真ん中のところに宝箱があるんだよね。バトルローブ。よし。お、エリクサー出して、出して。うん、エリクサーはね、ほんと攻撃にもなるし、移動速度も上がるし、めちゃ使いやすい。よっしゃ。あ、でも弓がね、ちゃんと使えていけるっていうのが、いいね。全然違う。前のね、装備の時には、弓が全く使えなかったから、それはすごくいい。ダメージはそんなにでかくないね。じゃあ、攻撃力としてはあんまり高くはないね。うん。でもまあまあ、遠距離からいけるってだけで、だいぶ違うしね。よっしゃ、攻撃力アップしていくぜ。よっしゃ、まあなんてことない。問題はね、ボスだと思うんだよね。ここボスはおそらく相当難しそう。うん、まあまあ3回ぐらい行ったんだけども、難易度をねちょっと下げていってるんで、このプラス25で行くのは初かな。どうなるでしょう。お、コンジット。取っていきましょう。強制戦闘かな。ちょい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 。もう。よしよしよし。ああ、うっとうしい。あ、でも、矢がね、結構役に立ってるわ。確かに。でも全然違う。うん。矢があるだけで全然。戦い方は変わるわ。よっしゃー、扉開いたね。行きましょう。おい、やばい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 やべ。おい、ちょっと待て。ああ、火炎はやめろ。火炎じゃなかった、やけどか。あれはやめろ。高レベルのあれはほんと超脅威だから。え、ボスまだ、あれ、あーあれ、ここ落ちちゃダメなのか。あー、ちょっと待て。水流か。これで、動きにくいんだな。よし、抜けた。しゃあ。力のポーションの力を見ろ。お、もう、あ、下にこれ落ちていくやつだ。下到着、あと、こいつで終わり。おっしゃ、開いた。そろそろボスか？いや、まだなんか長そうだな。K
結構長かったもんね、ここ。結構長かったけど、もうちょっとか。ああ、ここは宝箱があるところ。いらないな。新しい装備が欲しいんだ。あ、そうか。もうアイテムがいっぱいいっぱいだ。お、ボスだ！来た来た来た！コンジットとりあえず置いて、やらないと。あ、これ、ビームのバリアでなんとかなるの？はい。危ねえぞ。よし。なんでこれ取るの？取らんでいいって。よし。危ねえ危ねえ。あー、ここ食らうな。あー、危ねえ。あー、やべえ。やべえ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 。ちょっと、お前うっとうしい。よし、力ポーションナイス。当たらない。よし。おい、痛えな、おい。よっしゃ。あー、痛い、こいつ。ちょっと待て待て、ちょっとなんとかしよう。召喚？よしよし。あ、ここ安全だぞ。ここ安全だ。待て待て待て、動いてこい動いてこい。もう一回ビーム打つか。オッケー、来た来た。よっしゃ、オーケー。サプライズアタックのクリティカルはだいぶダメージいくね。ちょっと待て、息が続かない。やばっやばっ、ちょっと待て。おおエラーガーディアン倒したい。撃ったいこいつ。よし、わお、こいつやべ、やばっ。ちょっとエルダーガーディアン倒したいって。よし、あー、力のポーション出てくれない。あー、どこへ行くんだ。やりにくいなこいつ。よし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 、これ力のポーション出てくれ。あー、力のポーション、あ、違う、それじゃない。まあいいや、サプライズアタックで一発ダメージを与えよう。来い。よっしゃー、やったー。うわー、面白い、こいつと戦うの面白かった。ではクリアだね。やりました。はい、それでは今日はね、これ航海員のクロスボウ使ってみました。まあ海の中では矢を撃てるのってあれぐらいだからね。うん、なので限定的だけどもすごく使える武器です。あれがないとちょっと辛い場所もあったもんね。うん、ボス戦なんかなんか面白かった。まあただボスはダイナモ貯めてて出た瞬間に近距離で撃てば一発で倒せるんだけど、うん、まあ今日みたいにね、長丁場で戦ってみるっていうのも一つの楽しみではないでしょうか。はい、ではね、またやっていくのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。